それではボートレース大村展望番組をお届けしてまいります。解説をしていただきますのはスポーツ報知の長谷昭則記者です。長谷さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、3日間開催で行われていますスポーツ日本杯、本日3日目を迎えました。さあ、長谷さん、はい、予選折り返しとなるそうですね、はい、昨日2日目まで振り返っていきたいんですが、こう全体的に見て成績きっちりまとめているのは須藤選手。もうね、うん、初日が2着1着、はい、昨日も2着1着、はい、いやーオール2連台ですからねきっちりまとめてますね。いや本当ですね。でもこれもともとね、コース上記ですからね、本人もねレース足悪くないしね、行き足も問題ない、はい、まあフライング持ってんでね、スタートあとどこまで突っ込んでいけるか、だけど昨日も0809や、バッチリいけてますね。もうなんかね、いいよね、船足よし、顔もよしでね、性格もよしですからね、本当ですね。本当に羨ましい。勝率アップもトントンっていけてますね。だから彼にとってはもう A1、 まだね、あと1ヶ月あるけどね、ここでいい時にもうどんどん勝率を上げて、うん、あとね、楽にしたいところですよね。そうですね。さあ、そして、2日目終了時点の得点率も須藤選手しっかりトップにつけています。その得点に続くのは、3戦2勝オール3連帯の野口選手ですね。こちらもね、素性のいいモーター引いててね、初日も動きいいなと思って、昨日見てもやっぱりいいなって見た感じもいいんだけど、一緒にした選手がね、はい、いや僕もちょっといいけど野口選手のちょっと足いいですよ、上行ってますよっていうぐらいだから、なるほど、やっぱり良くなってきたなって気がしますね。あとはもう細かいとこですよ、ターンの感じ、あそこしっかり来ればね、はい、全部の足に20までつくんじゃないですか。今は出足、行き足、あのあたりがいいけどね、周り足来ればもっと強くなると思う。あら、楽しみですね。はい、さあ、その他主力陣も見ていきたいんですけれども、うん、はい、近江選手はここまで3着3本、うん、こうでも本日は高枠でというか、そう、今までがね、外枠も消化したしですし、3着全、でも昨日のね、はい、レースも道中しっかり追い上げし、タイムが出てますから、そうですね、あのタイム通りだと思う、足はいたら今日本当怖くて、そうですね、チャンスですよね。どうですか、長谷さんから見てその他主力陣気になる選手は。小野達也選手、昨日インから勝ったけど上がりタイムがね1分48秒8だったのも今節の一番乗り、やっぱりこれ前節優勝モーター出てますね。出てるよあとね、やっぱ女子ではね、はいはい、まあ、女子がやっぱこれね足いいんですよ、うんうん、ただ初日2日目と女子戦組んでるから目立たないんだけど、ね、やっぱりね井上美斗選手なんかね、うん、昨日の女子戦2コースからまくったじゃないですか、はい、あれ1号艇美奈子選手も足いいんですよ、でも美奈子選手が井上選手の足って言ってるから、あ、で昨日の後半はねもう展開なかったら悪かったよ ね、 で、 ね、でも展示タイム出てるからやっぱり出てると思う。あ、楽しみなし、ね、あとねちょっとエース機のねもう宮野選手がね、はい、昨日ちょっとねいや普通ですよってちょっと言い出したんですけど、でも道中見てるとしっかりこう押してる感じがある。昨日ちょっとターンマークに寄りすぎてもう少し当たりそうになったってあるからね、ちょっと乗りづらそうだなと思ったけど、うん、皆さんいつも言ってますよね、いいエンジンは3日目4日目から本格化して、とにかく本体の回転が上がってくれてプロペラで抑えられるようになったら出るんですから。そうですね、だからちょっともう宮間選手も注目ですね。はい、そうですね、はい、さあ予選は明日4日目の第10レースまでとなっております。3日目の本日も熱い戦いにご期待いただき、最終レースまでお楽しみいただければと思います。さあ、ということで長谷さんには本日も2レース予想を挙げていただきました、はい、まず1つ目ご覧いただきましょう。さあ、1つ目第12レース挙げていただいております。注目ポイントです。近江翔吾が待望の高枠で、東鎮戦は9連勝中だと挙げていただきました。近江選手ね、はい、大村ではね一般戦に関してはずっとね優勝してるとかね強いですからね、やっぱりルーキーも勝ったりしてね、ちょっとねスピードもありますしね、はい、大村人生今9連勝してるんですよね、だから勝てば10連勝になるんですよね、さっき言ったように船押しは本当ねレース足はこれいいんですよ、はい、伸びるとかじゃないけど伸びられることもないし、これだって2年体で 20% だけど、そうなんですよね。聞いたらね、本当前勤日にもう乗る前からペラ叩いたんだって、そこで反応出てきた、うん、で初日にちょっと押す感じがもう少しあたりも良くなってるって、うん、でねスタートも早いですしね、はい、進入も動きなく枠慣れですからね、やっぱここは今日は近江選手バチッと握る降参大きいと思いますよ。そうですね、足で言えば北川太一選手もこれいいですよ、はい、昨日は6号艇6コース道中追い上げてきて30番来ましたから ね、 ね、や
あれでも6号艇でタイムに色ついてたでしょ。ついてました。やっぱりね、皆さん直前情報のタイム、 あそこ重要ですよ。僕なんかいつも見るもん、あそこ。あ、私も見るようにはしてるんです。一周タイムがついてる周り、だから直線タイムはよくて、もう周り足タイムとか一周タイムが悪くて、あれちょっとと思うけど、あそこがあると、あ、安心するんですよね。でしかも今節って結構さ、しっかりタイムついてますからね。だからあのタイムが今日も出てればもちろん怖いよね。そうですね。もみやま選手はエース32号機ですよ。コメントはちょっとトーンダウンしまして、普通ですよって言って、いや普通だったら他の人はどうしましょうかという僕は足だと思う、正直言うと。だからやっぱり怖い。3か4が握ってくる展開になると、特に3番が握ってくると、マゴサチ選手はちょっと窮屈かなと思うんですよね。で昨日はちょっとね、まあ、回転が上がりすぎてて、はい、回れなかった、乗りにくかったんだって、そこしっかり合わせてほしいけど、合わなかったらちょっと2コース向きじゃないですよね。じゃあちょっと抑えとしてはやっぱ江ノ地選手、まあ3か4を握っていけば展開がある、はい、ただ加藤選手もね、これね、足全然悪くない。だってこれ75号機って通常いい方ですから、昨日は6着ですけど展開が悪かっただけ、本人は言ってました、足乗った感じ悪くありませんというから、ちょっと気になりますね。そうですね。じゃあ近江選手の相手はもう2着は3と4にしましょう、とにかく足のいい2人、はい、そして3着に印が回ってないけど6も入れるフォーカスで行ってみました、はい。会員目1番の頭から2着3番4番、3着は3番4番5番6番挙げていただいております。もうここ逆転狙い目なし、もう大村イン10連勝してもらいましょう。はい、わかりました。さあ、ということで1つ目のレースは第12レース挙げていただきました。ぜひ参考にされてください。さあ、それではいきますよ、はい、せーの、困った時の長谷田の実。さあ、長谷田の実のコーナーです、はい。まあ、昨日はちょっと的中ならずならずでしたね、ちょっとね、はい、まあ、井上水戸選手を狙ったんですよ ね、 あ、そうですね、まあ、4号艇に野中一平選手がいたんで、はい、スタートして攻めてくれたと思うけど、スタートは行ったけど内締めなかったんですよ、ね、やっぱりあの野中選手が船足を中堅なんですよ、はい、だから出ていく感じがないから行けなかったなと思うんですよね。なるほど、ね、昨日はねつまらないギャグを言ってね、寒くてね船券も外れてね、もう3台ないけど、もう本当昨日はちょっと泣きましたね。だから今日はちょっとと思ってるんですけどね、笑顔になれるように。だって僕の鳥居は笑顔ですからね。そうですね、はい、明るい笑顔をぜひご覧いただきましょう、はい。さあ、ということで本日の困った時の長谷田の実、早速ご覧いただきましょう。第9レースを挙げていただいております。ここね、1号艇のね上田選手、これねいいエンジンなんですよね、あの女子戦で山川美里選手がこうまくって勝った で前回の北川淳二選手はスローから行く選手なので、まあ、手前の方に持ってきたんですよ、でも上田選手はどっちかというと伸び方が好きなんだって、でそっち叩いてて1走目は伸びたけど出足がなかったんですよね、はい。でも初日後半からか出足も来てますね。昨日もね、わ、いい足してるなと思った。スリットリーもなんか雰囲気いいしね、回る感じもいいんでね。ここで言うと足がいい陰線ですね。進入もね、前付きがないと思いますしね。はい、さあ、上田選手がしっかりスタート決めていってもらえば、ただここね、スタート早いのが野中一平選手がいますから ね、 そうですね。だから彼よりもちょっと前に行くというか、同じぐらい行っておきたいですね。ただ野中選手は普通なんですよ。出ていく感じはない。ただ、はい、初日前勤日に押す感じ、回ってからつながり悪かったのはキャリアボデー変えてから上向いてる、うん、でも現状は普通でも2コースからしっかり行けば対抗にはなりますよね、はい。5号艇には須藤選手、校長選手いますね、うん、今日ここ1回橋ですね、はい、そうですね。ここうまくまとめれば予選トップ見えてくるところですよね、うん、そうですね。レースうまいし船足いいし外でもやっぱり気になりますね、うん。でもね、3号艇ベップ選手、これ船足いいんですよ、昨日はインから勝ってますけどね。これ前節は前回は遠藤選手ね、これ結構出足回し良かったんですよ、うん、でしたね。でもベップ選手くらい叩き替えて伸びも良くなってます、いい足なってますよっていうのがやっぱ気になりますね。ですね。岡本選手はちょっとここに入ると目立たないかな、昨日はインからは勝ってますけどね、はい、よく見て普通、ちょっと合わないと出足とかたんまり影響あるのかなって気がする。なるほど。大場選手はね、足これ悪くない、うん、あのね、前回の内堀選手のペラをちょっと残しつつ自分も形入れて、はい、足いいんだって乗った感じは、うん、だからね、外でも気にはなりますね。そうですね。でも買い目としてはやっぱり
上田選手から実力で言えば2番5番だけど、うん、別府選手が足がいいので、ね、こう3番も入れておきたかったんで、はい、1から2、5、3、2、5、3、ちょっとここで様子見ましょう。はい、6点ですね。さあそして注目の狙い目です。別府選手がね、はい、さっき言ったようにプロペラ叩いてね、うん、よくな、昨日はスタートして伸び返したしね、はい、むちゃくちゃ出てますって昨日のコメントね、はい、そんなん聞いちゃうと反応するじゃないですかまあそうですよね、むちゃくちゃ出てるんですからね、むちゃくちゃ出てるって言うんだからね、うん、だからそれほど手応えがあるってことですよね、さあどうなるか、良くなってればいいよね。でもね、さっき上田選手もインは強いし、はい、伝わってくるんだけど、これ野中選手が普通なんですよね、うん、ということはもしかしたら幕差しに入っていく展開もあるのかな、うん、でスタートして伸びるのなら頑張って、まあ、野中選手がフライング持ってるといえばスタート早いんだけど、はい、ちょっと別府選手が雰囲気よく前に行けばね、自分でまくっていく可能性もあるんですよ、うん、なるほど。でここで言うと別府選手 B 級なので、はい、ちょっと勝利的に劣るんでね、うん、人気の盲点になる可能性もあるんですよ。そうですね。で3コースでだいたいいい位置ですからね、握っていける位置ですからね、大村の3コースは本当に絶好ですからね、はい、じゃあ別府狙いましょうよ1,2,5 絡めて3時にこっちで大場選手、これ言いたかったんですよ、はいはい、大場選手は3時くらいちょっと良くなるぞ、点数増えたけどこの3から買いたい、はい、別府正幸来ればまさに幸せ幸せになりたい、チーンが押せなかったけど、うん、ですね、切実にもう10月1日ね、月が変わったんで自分の月も変えたいんですよ。もうここはじゃあ別府選手頼みで、足がいいんだからスタート頑張っていってくれとにかくスタート行けば3コースは握っていける人だからチャンスがないとは言えないぞ。そうです、ね、足はいいんだからね、うん、ということでちょっと熱くなりましたね、はい、まあ、長谷さんの運気も変えてほしいなという、そうです、はい、思いも込めてですね。でも本当に、ね、足いいって言ってる選手っていうのは狙いですよね。いやそうですよ、あとは、まあ、ね、うん、あと注目はやっぱタイムがどこまで出るかね。あ、そうですね、やっぱいつも思うんですよ、買い目出すでしょ、うん、タイムが強いじゃなかったら不安になるんですよ、タイムが強いって言うとおっしゃーと思うんでね、タイムにも注目しましょう、はい、直前のオリジナル展示情報、はい、ですよ、全部のタイム見ていただければ、本当あのね、あの大船のねオリジナルタイムはね、僕本当参考してるわ、うんですね、はい、さあということで狙い目は別府選手、3番の頭から2着1番2番5番3着1番2番5番6番までということで挙げていただいております、はい、さあ困った時の長谷さんの海第9レース挙げていただきました。ぜひ参考にされてお楽しみください。ということで本日も解説していただきましたのはスポーツ報知の長谷明憲記者でした。長谷さんありがとうございました。ありがとうございました。